はい、こんにちは、レトルトと申します。今回やっていきますゲームはタイトルの通りハンバーガー大戦争というゲームです。簡単にゲーム内容を説明しますと、主人公がハンバーガーに復讐するゲームです。それでは、ハンバーガーはモスバーガー派のレトルトやっていきたいと思います。ふっ反神父ハンバーガーはこの世の至高、ハンバーガーこそがこの世のすべて、ハンバーガーを崇める者だけが救われるのです。なるほど、ハンバーガーを崇めない者は体がハンバーガーになってしまうのですなるほど、みんなもね、今すぐマクドにね、走ってください。さあ皆さん、ハンバーガーの神に祈りましょう。アーメン、アーメン皆さん、なんかこの、なんかこれ90年代アイドル、80年代アイドル風のこの見た目をしているな。もっと大きな声で、アーメン、アーメン、もっと大きくだこの野郎、アーメンアーメン、よし、今日の訓練はこの辺にしてやろう。反神父はどうやら熱い男のようですね。これにて解散、信者は家に帰ってハンバーガーを食べること、以上。はっ、バカー、おー、な、だっと。それにしてもハンバーガーとかみんなこんなものよく食べれるな。貝原雄山的な思考の持ち主なのかな、ハンバーガーだと。俺なんか食べ過ぎて飽きちまったよ。あ、な、シスターバーガー、その言葉は聞き捨てなりませんね。お前はシスターバーガー、あなたは神に逆らいましたね。急展開すぎる。よって罰を与えます。やめろ、それだけやめてくれ、問答無用です、食らいなさい。ハンバーガー、ハンバーガー、ハンバーガー、グワーッ体がハンバーガーに、一生その体で自分の罪を悔い改めなさい、バーガー、わらわらわら草生える、わー、くそー、何が神だ、何がハンバーガーだ、こんな世の中腐ってやがる、これも全てハンバーガーのせいだ、ハンバーガーに復讐してやる。漢字漢字漢字が違うよ。あ、動けますねハンバーガー主人公なんだね。おー、神父、ハンバーガー、ヒットポイント50、SP20、レベル1、次レベルまで。そうそうだね、ビッグマックになるのはちょっと遠そうだな。次の目的ってある、復讐方法を探ろう。はいはい、アイテムはない。特殊技能、誰が特殊技能、ハンバーガー持ってない。装備、テーパンズ、ジョー、レタス、ピルクス、ピクルス、ハンバーグで、これチーズとかをさ、ピクルスをチーズとかに変えたらレベル上がったりするのかななんだこのゲーム。まあ、ということでセーブは一応しといて。いやー、ハンバーガーなっちゃったな。お熱い BGM ですけど、お、ハンバーガーになったものの末路か、賞味期限が切れたら終わりだな賞味期限が切れたら終わりなの、できれば消費ぐらいにしてほしいな。これハンバーガーバカにして死んだ者たちの墓なのか、大変やな。これは入り口、入り口、怪しい、怪しい、おお、あ、こういうことなのか。へえ、めっちゃハンバーガーあるやん。今日のノルマはハンバーガー10個食べることだなハンバーガーが動いてることに対してのなんか感想はないんですか。みんなも今日の目標は、あのノルマはハンバーガー12個食うことなんで。ハンバーガーと、その他屋さん。その他屋さん、はい。君のひき肉をこねるよ、ちょっと待って。こねるって言っても500ゴールフォー。ゴールフォーって何、元ネタ何、500ゴールフォーか。いらっしゃい。あー、今俺、低バンズだから、中バンズ2個変えることはできないな。いらっしゃい。レタス、ピクルス、ハンバーグ、トマト。口内炎に染みるぜ！ハンバーガーといえばこれ。人によっては嫌い。普通のレタス。俺はもうピクルス全然大丈夫ですけど。ありーって。質の悪い。普通。質の悪い普通。これは？アイテム、ひき肉。味方のハンバーガーのヒットポイントを30回復できるひき肉。味方？他
家にハンバーガー出てくるのか。水 SP を30回復できる。敵はいつ出てくるんだ。レッドドここちょっと調子乗ってトマト買っちゃうぜ。あ、もう買ったの買うの早いな。どこに装備できるんだこれ。あ、中はどれでもいいんだ。ハンバーグ外し、あ、あ、ちょっとハンバーグ外してもいいのこれ。やばい、ハンバーグがないハンバーガーは、それはハンバーガーなのか。でも何へ装備しても、あ、ハンバーグ何の意味もないんだな。で、ちょっとハンバーガーにしてハンバーグを捨てました。他行くとこは、とりあえずこの村らしきものの場所全部入ってみるか。はい、あ、ハンシンプ、俺がわかるの、ハンバーガーになってしまったんですか。そうなんだ。そしてハンバーガー教に復讐しに行くんだって。あ、どうやって復讐したらいいかな。お前の復讐の感じ違うぞ。そうだな、無難なところ行くなら敵は全員皆殺しでしょう。そっかそっかってそっかそっかっていいな。これ他行くとこも、もうちょっと出ちゃっていいの。一応分けてセーブはしますけども、敵って阪神部ん、誰だ、あ、誰か、こいつもハンバーガーにされてる。阪神部なんだ、どうかしたのか。今の俺は復讐心で忙しいんだが、阪神部にお願いがあります。私の家族を助けてください。だから俺は忙しいんだって。ハンバーガーに頼んでもな。分かってます、復讐したいんですよね。ああ、そうだ、私の家族はハンバーガーになってハンバーガー貯蔵庫に捕らえられています。はあ、それを解放してほしいんです。ハンバーガー貯蔵庫はハンバーガー教によって大切な拠点の一つ。じゃあそこを破壊することは復讐の一つになるのか。そこを破壊すればハンバーガー教は大きな痛手でしょう。お前誰やねん。なるほど、復讐への第一歩としてはいいかもしれんな。わかった、ハンバーガー貯蔵庫を破壊するついでにお前の家族とやらも解放してこよう。ありがとうございます、お気をつけて来てください。あ、それともう一つ、この街を出たらお腹をすかしとしてや動物などが襲ってくるかもしれ、それが敵なのか。装備をきちんと済ませてからお出かけになってくださいね。上のお店には様々なものが揃っていますので一度、行ってみてはいかがでしょうかと。寄ってみては、ありがとう、考えておくよ。なるほど、いいのかなこれでとりあえず俺は装備したというか、肉をぶっこ抜いてトマトを装備しましたけど、わあ、 BGM 怖いな。宝箱ある、あー勇ましい、いい、通常攻撃じゃないもんな。小じき、ハンバーガーの攻撃、ふっ、おー、ゴー500ゴールフォー、もうもらえちゃうの、嘘、もうこんなお金いっぱいもらえちゃうの。ネズミ、いや、お金もらえるね、お金もらえるね、レベル上がりました。チーズバーガーに進化したいぜ。てか金くれすぎじゃねこれ、わわわ、めっちゃ金、ちょっとこれ最強装備揃えたいよ、ふっめっちゃ金もらえるじゃん。ああ、ジュース、どういうことお腹をすかした的なこと言ったけど、ジュースは何なの、こいつも、あ、シワシワなんですか。あ、待って、なんか特殊技能覚えた今、パンくず、体のパンくずを投げる、なにこれ、ボロ刃の剣みたいになってない。やったぜ、超金もらえるんですけど、こうなったらめっちゃ金持ってるじゃん、すげー、サクサク、10番図上、低番図下、なあ、来たぜ。何買おうかな。あ、でもこれで持ってるもんな。よし、もうサクサクやなこれは。さて、俺はハンバーガーとして一皮むけましたね。今もうなんだろう、チーズバーガーぐらいのポテンシャルはあるな。ネズミなどにやられる俺ではない。てかどれが攻撃力上がったりとかあるのかな。イエーイ、めっちゃ金もらえる、ふぅ、ふっ、
ふっふっふっ。宝箱をゲットしていこう。うわ、あの人間結構レアなのかな。上級のひき肉、ひき肉、どれ外しよう。ピクルス、ピクルスは置いときたい。あれ、ひき肉、あ、アイテムなのか。味方一人のハンバーガー一文字で100回復させるひき肉、なるほどね。いやー、これはこのゲームは、このゲームは相当来てるねこのゲームは相当こうね、いろいろ来てるわ。おい、レベル超上がる、めっちゃ気持ちいい。ちょっとこのゲームはそんなに長くないとはき、おっ、ハンバーガー来たぞ。なんだと、まさかハンバーガー卿の手先か。おいおい、勘違いしないでくれよ。確かにハンバーガー卿にいたこともあったが、今あいつらの敵だ。そういえばハンバーガーになってるってことはあいつらに逆らったってことだったな。お前たちはハンバーガー教の信者じゃないのか。当たり前だ、この村の信者この村の人間はポテト教を信仰しているからな。はあ、あいつらみたいな野蛮なやつと一緒にしないでくれ。ポテト教だと知らないのも無理がない。俺たちはハンバーガー教から隠れるようひっそりと生きてきたからな。しかし数年前ぐらいかな、ハンバーガー教のやつらがこの村にやってきて勧誘を始めたんだ。まあ昔から勧誘はあったので今まで通り緩く断っていたのだけど、あいつらはいきなり暴力的になり、ハンバーガー教に入らない奴らを次々とハンバーガーに変えていったんだ。え、今さ、なんかちょっと出てこなかった村のあの今村の小屋からなんか、あいつらそんな卑劣なことをしていたのか。すまない、君が謝ることはないよ。君だって被害者だろ。悪いのは全てハンバーガー教の親玉だ。俺なんじゃないの。でも俺たちにはどうすることもできない。任せろ、俺もハンバーガー教に復讐したい。気持ちありがたい。しかし問題はあいつらの能力だよ。あいつらは何でもハンバーガーに変えることができる。昔はそんな能力なかったのに。何かしてることはないか。すまない、そのことは上流の司教にしか教えられないんだ。そうか、大丈夫さ、俺にはもう能力は効かないし、なんとかなるさ。まあもうハンバーガーに変えることはできないよな、ハンバーガーだしね。それより貯蔵庫の場所は知らないか。貯蔵庫、ハンバーガーの貯蔵庫だ。探しているのだけど。ハンバーガー貯蔵庫か。それならこの村を下に行くと貯蔵庫への道があるから、道をまっすぐ進めばある。あれはハンバーガー卿が攻めてきた時に作られたものなんだ。そうだったんだ、まあありがとな。じゃもうなんかミュージカルを見てるようなこの流れやったな。頑張ってなハンバーガーハンバーガー卿に復讐してきてくれ。頑張ってなハンバーガーって、おかしい、いろいろ。この村に人が少ないのはみんなハンバーガーに変えられて連れて行かれたんだ。それってハンバーガー貯蔵庫のことか。そうだ、こうやって食われるってことなのかな。ちなみにね、ここまで隠していましたけど、ちょっとハンバーガー卿の人間ではなくポテト卿の人間なんですよね。マクドナルドのポテトが大好きです。150円の時に L サイズ買います。ポテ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 、寝てるみたいだな。ポテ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 、もうはみ出してるからね、あそこから。あ、教会が、この教会はポテト教の教会なんだ。あの事件以来使われることはなくなったけど、攻め入ってきたのか、ハンバーガー教が。もしかしたらこれマックシェイク教とかさ、下手したらナゲット教とかもあるのかな。ふ、立ったまま寝てやがるぜ。ポテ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 って、ポテト教の人間なら寝なきゃいけないと思います。よし、アイテムや、水そうですか。そのお金結構あるからね。うおー、すごい、チーズ増えた。あー、ベーコン、フライフィッシュ、白身魚のフライ、これチキン、エビフィレオになれるし、フレオフィッシュにもなれるし、ベーコンレタスバーガーにもなれるな。どうしよっかな。あんま俺ね、フィレオフィッシュ好きじゃないんだよね。エビカツいっか。レトルト、今日からエビカツバーガーになります。じゃ、ピクルスよ。さよなら。おお、強くなったな。回復はまだいいかな。アイテム買えばいいしね。コーパンズ、コーバンズ、
パンズ。幼き頃そう覚え込んじゃったな。じゃあこれを、よし。防御力がやっぱ上がるんだな。で、一応ちょっと回復アイテムを、上級のひき肉を買っておきましょう。よし、これでいこう。こんだけあれば大丈夫そうだね。こっからちょっと敵が一気に強くなる恐れもあるからね。おーおー、全然変わらん。敵変わらん。おお、大丈夫かな。ちょっと他の敵とかいるのかな。他にちょっと敵がいたら見てみたいけど、古事記以外。おお、腹ペコ魔王、急に魔王が出てきたぞ。弱い、魔王弱い。他にもいんのかな。コジキと腹ペコ魔王とネズミとジュースしかいないのか。それだっけ、それだけだっけ。じゃあいっか。ここから先は関係者以外立ち入り禁止だ。うるさい、どけ。あいつい。強いな。戦闘にならないんだね。そうやって倒してくれよ。お前は誰だ。ここは関係者以外立ち入り禁止だ。俺は半神父だ。ハンバーガーにさせられた恨みを晴らしに来た。ハンバーガーにさせられた。え、うはははははは、は笑わせないでください。誰だ、本当に誰だ、どこにいる、隠れてないで出てこい。お前はシスターバーガー。全然反省していないようですね。当たり前だ、ハンバーガーを食べ飽きたくらいでハンバーガーにしやがって。あなたは神に逆らったのです。当然の結果です。だいたいハンバーガー教って一体何なんだ。俺たちはなんでそんなものに支配されているんだ。本当だよ、あなたが知る必要はありません。ここで消えなさい。ハンバーガー教の教祖はやはりあの人なのかな。なんちゃらマクドナルドさんなのかな。ふっ、わー、シスターバーガー、あなたはここで消えなさい。神に逆らった罪です。罰です。まずはお前を倒してハンバーガー教の復讐の足がかりにしてやる。大丈夫かな。ちょっとパンくず投げてみるか。おら、たはは、弱っ、弱っ。はぁ、あ、はぁ、あ、案外弱かったな、シスターバーガー。あなた相手に不覚をくっ、一旦引きます。弱かったな、ち、逃げたか。まあいい、とりあえずこの貯蔵庫を破壊するのが先だ。俺はこのゲームは簡単だぞ、本当に。このゲームは本当に簡単な気がします。お前ら雑魚に構ってる暇はない。消えな、ちょっと待っ、強ーい。うわ、めっちゃ捕まってる。右の方はなんか綺麗に捕まってる。誰だお前は。ハンバーガーたちを解放しろ。おー、弱い。ぐわー、大丈夫かい君たち。皆の者、解放しに来たぞ。本当ですか、ありがとうございます。おー、あ、さて、この辺に爆弾を置いておくか。他のハンバーガーも解放してよ。どこに挟んでたん、そんな、どこに隠してたんだろう、お前。やっぱりあれかな、パンの中に隠してたのかな。ここの中にさ、あの村でな、ハンバーガーに変えられちゃったって言ってた人たちもいるのかな。よっ、ハンバーガー回転覚えたって書いてあった、今。皆の者、解放しに来たぞ。シュールやわ。ハンバーガー貯蔵庫に来て爆弾を置いて逃げていくハンバーガーってもうえらいシュールよな。先全部解放してからさ、爆弾を置いた方がよくない？お、なんでさ、右下だけあんな異様に詰められたんだろう、ハンバーガー。なんかあんのかな。弱い、誰がボスなんだろう。あの上なんかあんのかな。このゲームは単発になるか。単発になるな、これは。単発か前後編か。さあ、レベル8上がったな。行きましょう。誰が黒幕なんだ。あ、宝箱が隠されている。シスターバーガーか。よー、シスターバーガー、この部屋は研究所になっているのか。そうです。ですがあなたには関係のないことです。下の貯蔵庫のハンバーガーたちは全て解放した。
ついでに時限爆弾も仕掛けてきたから、数時間後にこの建物はどうかんだ。下の兵士たちは、言わなくてもわかるだろう。くっ、さて聞きたいことは山ほどあるが、お前は死ね。あなたにこの私が倒せますかな、ロンジャ。はあ、何？ええ、その姿は。その通り、これが私の完全体だ。カメレオン。さて、殺戮の始まりだ。シスターワーガー完全体。何の考えもない。敵一体に回転攻撃、ハンバー回転。弱い。弱いよ。レベル2上がったし。何、完全体のこの私が。地獄で罪を悔いるがいい。天国と書いて地獄と読む。くっ。ふう、とりあえず復讐の第一弾終わったな。何、もう爆発したのか。まさかタイマーセットを間違えたか。急がないと。白紙だ、白紙なんだ。箱の中にジュース。うおお、意味ない。何なのこのジュース、何のために設定されたジュースなの。一応セーブだけして逃げるか。さよなら。おお、勇ましい。おお、何、爆発で崩れたか。もう都合よく崩れたな。おあつらい向きに。また爆発か。あれは隠し通路か。他に道はない。行ってみるか。すごい勢いだな。ここはまたか。もう後戻りはできないってことか。ね、右に通路がある。うわー、悩む。左が正解っぽいから右から行ってみようかな。左がちょっと正解な予感がちょっとします。お、来たね。腹立つ。今俺の中のピクルスがピクピクいってるね。さて行きましょう。お、ここはハンバーガーがポテトとかナゲット食ってるように見える。あ、俺たちはここでポテトを潰すことを強いられているんだ。なるほど、俺たちはここで偽のお金を作らされてるんだ。左のやつと右のやつのこの任務の重さの違いやばいな。お腹が減ったバーガー、語尾もバーガーになってるし、本当は僕ポテト食べたいんだ。ポテト食わしてやるぞ。あ、忙しい忙しい。 I am busy, very busy. すいません、忙しかったんですか。ここは何なんだ。ここかい。ここはハンバーガーたちを強制的に働かせる施設なんだ。自分たちはもともとポテト村の住民だったんだ。しかしハンバーガー教の奴らが、ああその話はしている。そうなんだ。そしてハンバーガーになった人々をここで死ぬまで働かせているんだ。憎きハンバーガー教の奴らがね。そしてハンバーガーが死んだら上の施設からまた新しいハンバーガーを連れてくるんだ。いつになったらこの負のスパイラルが終わるんだろうか。それなら大丈夫だ。上の貯蔵庫はさっき爆破しておいた。本当ですか。ああ、そしてハンバーガー教を倒し君たちも解放してみせる。ありがとうございます。あなたは自分たちの救世主です。救世主だけども見た目全く同じだからな。君は新しいハンバーガーかい。ここでの労働は大変だよ。偽の金を作らされててすごいね。わあ、これは偽札だーって銭形警部が。あ、犬がいる。なんだあれ、見張り。大丈夫かな、一応セーブして。でもセーブしなくてもこれ一発で倒せるからな。めっちゃ見てるじゃん、めっちゃ俺食おうとしてるじゃん。いらっしゃい。おおおおおお、すげえ。好きな人はとことん好き。あ、目玉焼き美味しいよね。あ、照り焼きだ。ハンバーガーにステーキを挟みましょう。レタス、エビカス、レタスかな。すげえ、めっちゃ強い。強い。パン屋、もうコーバンズは挟んだから、回復してもらおうか。アイテム屋。一応、みずみずしい水を一個買っといて。どうしよっかな。照り焼きも、挟んじゃうか。お金がね、あり余ってんだよね。レベル上げしたわけでもなんでもないのに。やっぱトマトかな？あー、攻撃力か。あー、悩むね、これ。25も上がると考えると装備すべきだよね。わしの賞味期限まであと少しじゃ、ほっといてくれ。
大丈夫か？賞味期限切れても、まだ消費期限があるよ。賞味期限切れたぐらいじゃ俺は食うよ。ここを上に行けば地上に出られるかもね。もっとも、道中にはモンスターがたくさんいるから、誰も行こうとはしませんが。なるほど。ハンバーガー大戦争を俺が終結させる。おお、シスターバーガーが雑魚と化している。いっぱいいるのかな、別のシスターバーガーなのかな。おお、上級兵ドラゴンだし、弱い弱いよ。サクサクプレイにも程がある。レトルト実況類を見ないサクサクプレイっぷり。敵も一撃。うわー、ここはすごいな。ここは裏教会のようだな。ハンバーガーの神がいるという幻の教会、実際になったとは。反神父すら知らないこの上流の上級階級のあれかな、教会なのかな。ハンバーガー神を倒して復讐を果たそう。大丈夫か、ちょっとセーブしとくか。全然やられる気せえへんのは俺だけですかね。さて、わあ、でもラスボスの白っぽいっちゃ白っぽい。お、マンドラゴラがいる。あのマンドラゴラ何なの、勇ましい BGM が。阪神阪神もハンバーガーになってるし。よく来たな、おめえのことはいろいろやつから聞いている。ハンバーガー教に復讐したいんだって。そうだ、元凶であるお前を倒して最後にしてやる。ふはぁ、倒してみせる、絶対にな。うわぁ、でかい阪神、でかい。ハンバー回転、弱い。もうちょっと強くてもいいと思うな。しかもお金ゼロだったし、経験値もゼロだったし、これは、ま、これは RPG でいう最後のやつじゃ。負けてしまった。ついにハンバーガーに復讐したぞ。はぁー、ふはぁー、ついに、ついに解放される。何、バカなのか。バカはお前だ。何も知らないようだから教えてやる。俺ももともとはハンバーガー教に復讐をしに来た普通の人間だったんだ。もしかして阪神を倒せばこう変わっていくのか。そして俺も阪神と戦った、阪神に勝ち復讐も終わったと聞いていた。なんか巨人の戦いみたいなこう感じになってきたな。しかし気がついた時には俺が阪神になっていたんだ。何、ということは阪神が死ぬと阪神を倒した者が次の阪神になる。そのことを知ったのはだいぶ後のことだった。阪神になってから毎日が地獄だった。この部屋からもちろん出れないし、食事は信者が運んでくるハンバーガーのみ。ハンバーガーがハンバーガー食べるの？死のうと思ってもいろいろ試したがどうしても死ねなかった。どうやら自分では死ねない呪いのようなんだ。誰かが殺しに来るまでじっと待つしかなかった。しかし、今日やっとこの呪いが解ける。じゃあな、待ってくれ。あっちゃー。ハンバーガー大戦争が終結へ、終戦。これが真実か。はははは、とりあえず座ってみたみたいな。皆様、長きにわたるレトルトの実況プレイ、ハンバーガー大戦争、ここまで見ていただいて本当にありがとうございました。すごく長い実況プレイになりましたが、なんとかなんとかこの鬼畜ゲームを攻略することができて、感動のフィナーレを迎えることができました。これも皆さんのコメントでのアドバイス、そして皆様の応援、皆様の草、皆様が差し入れしていただいたハンバーガー、ポテト、マックナゲット、全てが僕の力になって、なんとかこのゲームをクリアすることができました。皆様ご視聴ありがとうございました。次はポテト大戦争でお会いしましょう。ポテト大戦争が出るその日までマクドナルドでハンバーガーを食べ続けたいと思います。それではご視聴ありがとうございました。自分でも何を言ってるか分かりません。ということで、次の実況プレイでお会いしましょう。